劣化が進行しておりまして、なかなか今展示が難しい状態です。今回はクラウドファンディングを活用しまして、その修理資金を集めたいと思っております。100年後200年後の子どもたちも橋本早苗について学ぶことができ、業績をさらに長く伝えていくことができるようになります。この貴重な橋本早苗ゆかりの手紙を将来に残すため、皆様のご協力をよろしくお願いいたします。